奈良の大仏や正倉院の宝物をはじめとする国際色豊かな天平文化を作った聖武天皇、今に至る奈良の魅力を形作った最も重要な偉人の一人です。奈良まほろばソムリエの会理事長の鈴木さんに聖武天皇ゆかりの場所を案内してもらいました。平城宮跡に来ていますが、聖武天皇はどういった天皇だったんですか？はい、聖武天皇はですね、701年に生まれまして、14歳で元服し皇太子になって、24歳の724年に叔母の元正天皇から譲位を受けて聖武天皇になったわけでございます。で、この第一次大極殿、ここで当時即位式が行われたと思います。この大極殿は国家の重要な儀式を行う場所でございます。聖武天皇が執務を行った場所に案内してもらいました。すごく立派な高御蔵ですね。想像していたよりすごく大きいんだなっていう印象がありますね。聖武天皇というのはどういった政治を行ったんですか？はい、唐の制度を習ったですね、律令制度を元にして国家体制を作ったということで、特に仏教を政治の根本において、で、仏法の力によって、鎮護国家を目指した方ですし、もう一点は東アジアと交流を深めて、で、天平文化の腹を開かした偉大な天皇だったということでございます。この天平年間においては天平の大地震、そして天然痘の流行、内乱、戦乱も相続いて、天皇自身も王子を亡くされたと苦の続きであったわけです、はい、しかしながら聖武天皇はこの不幸の原因は我一人にあるということで、民衆の苦悩をしっかりと受け止められた、ということでございます、はい、平城宮跡には聖武天皇の苦悩を示す跡が残っています。こちらはどういった場所なんですか？はい、ここは第二次大極殿跡です、はい、奈良時代後半の大極殿です。天皇が40歳になった740年に九州で内乱があったを機に、天皇は朕思うことあって東国に行かんということで、国境という都を作ろうとした。この国境の宮を作るために第一次大極殿の建物を持って行ってしまったわけです、はい、そして5年間信楽の宮、なにわの宮、国の宮、5年間天皇は転々と行幸されるわけです、はい、そして家臣たちの勧めがあって5年経った時に平城京へ関東しようということで、745年に戻ってこられた時に大極殿はありませんので、ここのところへ第二次大極殿を建立をしたと、まあ、いうような経緯があるわけですね。へ、はい、この場所の違いが聖武天皇の深い苦悩を物語っているということなんですね。その通りですね。そんな聖武天皇が深い苦悩の中で行ったのが仏教を中心とした国づくりでした。こちらの東大寺は聖武天皇の子供元井王が幼い頃に亡くなったので、その菩提を弔うために建てられた金主寺を前身とするお寺です。聖武天皇とゆかりが深いこちらの東大寺大仏殿にやってきたんですけれども、はい、聖武天皇はどうしてこの東大寺の大仏を作られたんですか？聖武天皇はですね、仏教を根本とした国づくりをする、そのために国分寺、そして国分二寺を全国各地の国一つずつに作られたわけです、はい、でその中心となる国分寺の総本山がこのルセラム仏を祀る大仏の東大寺だということです、はい、なるほど。すごく存在感のある大仏様ですが、これだけの大きな大仏様を作るにはやはり相当な苦労があったんじゃないですか？そこで聖武天皇は人々に造立を呼びかけたのです、はい、皆の心を一つにして力を合わせる大切さを教えたわけです。現実に260万人の方々がこの造立に参加したということが東大寺の記録に記されているわけです。みんなの力を結集してこの大仏様はできたわけです。その後実は東大寺2回ほど
焼失してしまったわけですね、はい、けれどもすぐ再建したわけです。聖武天皇がですね、仏教によって人々を結集して素晴らしい国を作っていこうという思いが今にも受け継がれているということがわかるわけですね。だからこそこうやって今でもたくさんの方がこう訪れるということなんでしょうね。そうですね。752年大仏開眼供養会が世界各地の人がここに参列して行われたわけです、はい、さらにシルクロードを伝わってこの奈良の都にやってきた品々が聖武天皇の愛用品となって正倉院の宝物にもなっているわけですね。もし聖武天皇がおられなければですね、正倉院もなかったでしょうし、東大寺も大仏さんもなかったということになりますので、はい、奈良にとって聖武天皇は偉人中の偉人と言われる方であったろうと思います。なるほど。いや、今日はお話をたくさん聞かせてくださりありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。